T 先輩です。ノッタン。T 子だよ、ノッタン。いよいよステージ8です。ただまだここがラストではなさそうですね。もう一つくらいありそうだったかな。骨柱の上には乗れないのか。くぅ、遠距離攻撃の嵐。骨柱の攻撃頻度が高いよね。おっと、さすがにもうミミックは出てこないのだろうか。っていうかこれ、ハントレスってなってますが、ネメシスですよね。月下でいうところの。多分そうだね。悲鳴もまた素晴らしい。ファイナルガード。挟まれた。どんだけいるの？あれ？もしかして仲間がいる？本当だ、この騎士は仲間だね。教会の人間だったか。なぜ急に出てきたんだ。一応一緒に進んだからね。そういうことか。ちゃんと話と合ってるじゃないか。いいぞ、増えてきた。おお、ザビエルさんまでいる。これはさすがに強いね。あ、これがもしかして天使の泉とか。うん？え、何か手に入れた。短くなった。そしたら下から、これは霊の杭ですね。音が何回。実は1周目では見つけられなかったと思い込んでました。だから2周目で一生懸命見つけたのですが、なんと1周目でも見つけてたんですね。編集してて驚きましたよ。撮ったのに気づいてなかったのね。はい、ごちゃごちゃしてたから意味わかんなくて。あ、やば、もう出てきそうだぞ。皆さん、こっちですよ。って全然ついてきてくれないんだけど。肝心な時に。あ、あなたでしたか。バフォメット。さすがにドラキュラじゃないわな。浮いたまま。これが強い感じ。あとシーバの回避は後ろに行くので、距離を空ける分にはいいんだけど、弾を避ける時とかは非常にやりにくいです。すり抜けたいからね。一度後ろを向かないと前に回避はできないけど、そんな暇はない。そういうことね。ただ場合によっては後ろに回避も嬉しいから、まあ一長一短かな。また口が出てきた。敵も味方もオス戦にもいてくれたら面白かったのに。まあね。でもちゃんと強い。聖水も相変わらずの強さだね。なんじゃあやー。こういう場合に困るんですよね。強い。今のはミミックかと思ったけど。違いましたね。じゃあ、ザビエルにやられたのかと一瞬思ったよ。さあ行きましょう。こっちこっち。ちゃんと言ってくれるのね。おお、ここも一緒に。これは嬉しいね。頼りになります。
なんならフランたちも一緒にこうしてくれればいいのに。まあ一応プレイヤーキャラだからね。長寿っていうのは難しかったのかも。そうか。あ、いきなり終わる。で、どこに行ったの？すぐ来てはくれないのね。おい、助けてー。もう来てくれないのかな？ああ？ヒーローみたいな登場。これちゃうよ。なんていうかっこいいタイミングなんだ。狙ってやってるとしたら恐ろしいぞ。まあたまたまだろうけど。こうしておいたら倒れたりするのかな？ HP は設定されてないと思うけどねー。ついに、ある意味夢が叶ったぞ。一緒に戦ってくれたねー。もう彼も糧にしたいところだけど、さすがに勝手に倒してくれることはないのかもね。せめてとどめの一撃はプレイヤーかもね。思いっきり倒してたようにも見えたけど、今のは確かに怪しい。まあいいか。お、父たちも来てくれた。って何あれ、どうやって取れと。さすがに出てくる場所を間違えてるよね。せっかくの位置アップなのに切ないな。普段なら今は全くいらないからね。申し訳なくなるけど、さすがにこの難しさならとも思いますね。ほんと仮説もなく難しそう。え、ここって来れるの？さすがに無理そうだな。じゃあお先に。おお、この演出は。ついに最後か。これを入れてくれるのは嬉しいなぁ。そしてここに十字架と。うん、でもまあ聖水で行こうかな。え、あ、そうか、操られているんだ。そして意味ない時に肉を食べちゃった。まさかもう一度戦うことになるとは。非常に苦手です。これもいいけどダメージが低いんだよね。 MP を全消費してまで使う価値はないのかもしれません。ライフ無限だからこそできるゲートで。そうね。くっそー、強すぎるぞ。適当に攻撃しても回避されるけど、サブなら当たってくれるんだな。しかもコスパがいいね。何？出しながら攻撃できたら強いと思ったんだけど、そうすると魔法がキャンセルされる。ちょっともう一回試してみよう。コントが終わった。そういうことか。何？無事倒したからと煽ってる場合じゃなかった。本性を表したあんなダーブリアね。その釜のこともあるし、攻撃からしても今作の死神キャラなのは間違いないな。とんでもない攻撃をしてくるけど、安全に攻撃できるのだけは大きなメリットだね。むしろそこにしかないのかも。おいおい、ちなみに究極召喚は空中で回避ボタンで出せます。逆に言うと空中で回避しようとすると出ちゃうわけで、さらに発動に MP が足りてないと出せないばかりか。
一瞬の停止時間ができるので危険です。なるほど。だからつまり空中での回避はできないってことか。そうなります。危ないと追回しようとしてしまうんですけどね。やば、彼以上に強すぎると。これあの顔にぶつかると一気に MP がなくなりますね。そういう効果があるんだ。やはり見た目はサキュバスっぽいだけあるな。全部なくなったよ。強烈なサキュバスのキスみたい。そうですね、こんな感じで普通に戦うのが一番良さそう。回避しつつかまで攻撃を入れていくという基本。実はダメージも大きいしね。これ無限じゃなかったら絶対にクリアは無理だったな。ほんとそう思う。首か。ふう、信じられないほど強かった。Hechizo deshecho. Te dejará de doler la cabeza en unos momentos. Fran, Ethan, debemos...¿Creíste que olvidaríamos que fueron tú y Darbulia quienes causaron la masacre en Chactis? Tantas personas inocentes muertas por nada. Los verdaderos demonios detrás de todo son ustedes. Irónico, ¿no es cierto? Ella y yo nos volvimos esos demonios que juramos combatir.Pero más que la reliquia, hay alguien a quien quiero salvar, y ustedes ya lo saben. Para consumar tu lujuria, eres una perra degenerada. De saberlo, no habríamos aceptado ayudarte. ¿En serio? Soy la única bruja viva del clan. Y de ejecutarse, solo yo podría detener a Lumbra Lunae. Mira, si todo sale bien, y Vayne y yo nos iremos.Pueden quedarse con la reliquia. Pueden destruirla o lo que gusten. Ahora solo quiero que me dejen vivir con Yvain, por favor. ¿Son realmente tan idiotas? Ella claramente los está manipulando. ¡Mátenla ahora! Siento una gran energía oscura. ¿Acaso la condesa ya empezó con el ritual del que hablaste? Sí, ese es el poder del Umbra Lunae. ¡Oh, no!¡Yvain! Teobaldo, espera aquí por Javier. Te alcanzará en unos instantes. Nos encargaremos de esto. どうやら次がラストのようですね。とりあえずは儀式を中断させなければってことかな。やむを得ず一緒に進むって感じか。おわ？隠し階段とかありそう？隠しスイッチとかね。それでは次回もお楽しみに。ノクターン。また見てくれたら嬉しいな、ノクターン。